はい、おはようございます。おはようございます。今日の、ご紹介はですね、今日こういうカバンが2つ来ましたね。はい。で、これ何か同じ症状の、カバンが2つ来たということなんですけど、店長これちょっと簡単に紹介してもらっていいですか。まずはこちらの黒いカバンの方なんですけど、中がもう合皮が朽ちてしまってもうボロボロの状態ですね。ボロボロですね。これなんかこう触るとこうペロッと取れるような感じですかね。そうですね。もう剥がれてくるっていう感じですね。なるほど。こちらがこんな中の方も見えますかね。ボロボロになってると。はい。でもう一つのカバンの方も同じ感じですかね。そうですね。同じような症状なんですけど、こちらのポケットの部分ですね。はい。がもう合皮が朽ちてしまって。見えますかね。ボロボロになってもう下地の黒いのとか出てきてますね。茶色いと部分が。これ触るとなんかこう。そうですね。ベタベタな感じですね。ですね。ちょっと音聞こえますかね。こう海苔がひっつく感じのなんかベタつきですね。そうですね。はい。これは両方同じような内側のなんか合皮ですか。そうですね。合皮ですね。それが朽ちてると。一旦止まります。